私はキング・ジョージ五世級、デューク・オブ・ヨーク。シャルン・ホルスト？面白い子だけど、今はそなたの方に興味があるわ。ねえ、そんな顔しないでくれる？この私でも我慢できそうにないわ。なるほど。私を狂わせる好奇を発するのは、そなたの魂か。罪なる指揮官よ。この私こそ、ロイヤルネイビーのデューク・オブ・ヨークである。私のこの名、よく心に刻んでおくれ。不浄なる蛇よ。そなたは今、誰を思い浮かべているのかしら？私に会えぬことが、それほどまでにそなたを恋焦がらせたのかしら？戦闘の秘訣？私はただ、敵が引き裂かれる光景を思い浮かべるだけ。そうしたら敵が思い通りになってくれるのよ。ウェルズ、まだ私の獲物に手を出す気？安心して目を閉じなさい。私の胸の中にいる限り、何も考えなくていいのよ。夜は長くて短いものよ。さあ、そなたを照らす光を吹き消して、この私に付き合っていただこうかしら。綺麗だわ。普段平然としているそなたの目が、こうも情欲の火に燃えているとは。これほどの快晴。このまま港に戻るなんて、風情がないことはしないわ。老月にして甘露。期待することね。今夜こそ、そなたにとって忘れがたき一夜になるのだから。集中しているそなたは、まるでかのミケランジェロの彫刻のよう。嫌いではないわよ。凱旋のナイチンゲールよ。死を酷したそなたが押し黙っているのは、一体何故かしら？見せるナルキッソスよ。どうかことを慎重に運んでおくれ。決してこの海に映る幻影に惑わされることなきように。私の送信に騒ぐ鮮血の競争、そなたは感じるかしら？罪なる鮮血の花よ、私の周りに咲き誇れ。聖者など、沈みし者に引きずり込まれるのが定め。どうしておとなしく従わないのだ。何時、己の滅亡に嘆くがいい。少しハマりすぎたのかしら。あなたの所業はいつか報いが来るわ。無駄なあがきはやめてちょうだい、子猫ちゃん。もう少し乱暴になっても良さそうね。
いい目つきよ。そなたの瞳からもう一つの世界が見えるわ。そなたのその顔、私にとって誘惑以外の何者でもないわ。ねえ、そなたの鮮血は一体どこまで私を酔わせてくれるのかしら。不思議なことね。そなたの寝顔を見ていると私の心も落ち着いてくる。ねえ、決して目を覚まさないで。今そなたの瞳を見てしまったら私は抑えられなくなってしまうわ。無知なるヘビーよ、この後に及んでようやく気づいたか。私はもうそなたに夢中になっていること。ではそなたのすべて私に捧げてくれないかしら。死の天才でも今のそなたの愛しさを書き留めきれないわ。目を閉じて、私の温かさを感じ、私の心の音に耳を傾けてちょうだい。この私こそがそなたの生涯の伴侶になるものよ。私の寵愛を預かる指揮官よ。そなたは今、何を思い浮かべているのかしら？そなたの存在は、私の戦い方にも影響しているわ。そなたの劇場に満ちた目に共鳴して、我が瞳も、血に染まるように、赤く。赤く。ウェールズにもジョージにもアンソンにもハウにもそなたは渡さないわ。そなたは私の最高の獲物にして尊き王冠、私を証明するものなのよ。哀れなシャルンホルスト、そなたはこの肌の、目の、体の価値がわからないわ。そう、指揮官は私にとってそれほどの存在よ。解けなさい。そなたも私も、何もかもすべて。この目と共に赤に染まれ。赤き破壊の前に溶けなさい。もはや引き裂くだけでは物足りないわ。罪なるヘビよ、そなたは私のそばに常しえに縛り付けられるのが定め。その愛を永遠に私に捧げなさい。その代わりに私からの寵愛と抱擁を賜る権利を与えるわよ。
この甘美なる香り、やはりそなたか。さあ、今日に乗じて着替えたこのドレスは、果たしてそなたにどのような所感を抱かせるものか。口より目の方が随分と素直ではないか。そなたも、この甘き血の甘露を試すつもりかしら。そなたの心音が、今はっきりと聞こえているわ。こう、トン、トン、と。はぁ、なんて喜ばせてくれる音かしら。緊張などしなくていいのよ。装いなど、所詮一時の凶暴に過ぎないわ。それともそなた、普段の私なら逃げられると思って。長き夜は望めずとも、神経ならそなたと二人で永遠を享受できる。期待せずにはいられるのかしら。そなたの理想など、激流を遡るのも同然。しかし、運命に屈することなく、あがき続けるそなたのその生き様こそ、こうして私を引き止めているのよ。一人でするつもりか？それとも、私とこの一杯を飲み干すのかしら？私をもっと喜ばせてくれること、そなたにはできるのかしら？さあ、愉悦なる戦いの舞踏会を始めましょう。私に溺れていなさい。そしてそなたの純潔と忠誠、愛を捧げなさい。その報いに、私の永遠なる抱擁を約束してあげるわ。美しきアドーニスよ。ずっと箱のままで永遠なる寵愛を選ばぬとは。この姿では、そなたの心を射止められぬのかしら？奪われる愛は好まないわ。そなたが私だけのものでさえいれば、私の時間を分け与えるに足るだけの価値があるのよ。ウェールズ、我がアドーニスを奪わせないわよ。せめてもの情けよ。この子を独占する時間を三割分けてやるわ。ああ、その目よ。己の劇場に抗おうにも今にも負けてしまいそうな理性の輝き。いつまでもその目で、私を楽しませてちょうだい。そなたは勝てないわ。このレースの熱気にも、私という甘美にして絶対な存在にも。美しかろう？そなたがくれた装いは、そなたの連情を煽るに最適。何もおかしくはないわよ。蛇は果実を貪る。そなたの望みが、本性が、手に取るようにわかるわよ。
シャンパンよりワインの方を好むが、いいわ。そなたの言う通り祝ってやろう。死の天才でも今のそなたの愛しさを書き留めきれないわ。目を閉じて、私の温かさを感じ、私の心の音に耳を傾けてちょうだい。この私こそがそなたの生涯の伴侶になるの。